と呼ばれていましたね。最北端の宗谷岬に立つと、その島の姿も実際に見ることができます。その島にフェリーで行くことができるって皆さんご存知でしたでしょうか。これは稚内とサハリン、コルサコフを結ぶこの日露フェリー定期航路を利用すると、ロシア旅行に面倒なビザの免除のプログラムも